それではですね、2次元目始めさせていただきます。まずトランスクトーム解析の続きなんですけども、2つ目がこのオルタナティブスプライシングの解析です。これオルタナティブスプライシングの解析についてもですね、次世代シーケンサーを使った解析で、かなり新しい解析結果が出てきております。で、過去にはですね、EST を使った解析が主だったんですけれども、EST も今NCBI あたりにある配列合わせたってせいぜい700万配列です。これを使って人とかマウスの遺伝子の 90% 以上が、オルタナティブスプライシングを行っているというようなことは大体分かっていたんですけれども、EST 配列っていうのはやっぱり5ダッシュとか3ダッシュ、特に3ダッシュ末端の方が多いですから、遺伝子全体についてはなかなか分かりにくいという見解がありました。で、アヒメトリスが出しているようにですね、エキソン の、の配列をプローブしたアレイもあります。でそれも、ある程度使われたようですけれども、やっぱりアレイということになってきますと、これはっきりとエキソンのバウンダリーが分からないという見解があります。つまりある程度の結果が出た後にベリフィケーションの実験をしなきゃいけないという限界がありました。かて、ソレクサー の、 データを使いますと、1回に、巨大な、量のデータ、配列が出てきますので、非常に、トゥシュースペシフィックで特殊なスプライシングのパターンなんかもディテクトできるというようなことが予測されたわけですけども、それについて、もう結果がいくつも出てきております。オルタナティブスプライシングがどういうものかっていいますと、例えばこの図を見ていただきたいんですけども、この遺伝子のローカスから3つの、違ったトランスクリプトが出てきているわけですね。で、この青でラベルされたこのエキソンについては、この3トランスクリプトも全く同様に含まれている、要するにバウンダリーもアイデンティカルであるということです。ですけども、この、グリーンでラベルした遺伝子につエキソンについては、この一番上のトランスクリプトだけで入っていて、あと2つでは抜けていると、こういうのはスキップドエクションというわけですね。で、こっちが 5-UTR、 こっちが 3-UTR ですけども、こいつらはバウンダリーが違うんですね。こっちの中の方のバウンダリーは一致してますけど、こっちの外側の方のバウンダリーが違うと、こういうのを、オルタナティブバウンダリーのエクションと言います。で、トランスクリプトを、こういうふうにいろいろ見てみますと、むしろ完全に同一なトランスクリプトというのはこうやって少しずつバリエーションがあるものが多いです。そういったことはこの EST の、解析でもって大体分かってたんですけども、やっぱり遺伝子全体に関して、全容を検出するというのはやっぱりまだまだこの EST の領域では足りなかったというのが現状でした。それで次世代シーケンサーの、データを使ったオルタナティブスプライシングの解析がいくつかされました。で、この人たちが、このネイチャーに2008年に発表した結果、これが一番最初だったと思うんですけれども、この人たちがやったことっていうのがですね、15 の、 違った人のこのティッシュですねを使って、32ベース、比較的まだ短いリードだったんですけれども、12から29、単位はメガですけれども、1200万から2900万リードを、各ティッシュについてソレクサで読みまして、オルタナティブスプライシング解析をやりました。で、全部合わせると、4億円期ぐらい、4億リードを使ったということです。その中で、60% ぐらいがユニークにマップされました。このやっぱり比率がやっぱり RNA マッピングになってくるとちょっと低いんですね。ゲノムとかだったらやっぱり 85% とか 90% ぐらいがユニークにマップされます。で、分かったことは、これは前から分かってたんですけど、92% とか 94% の遺伝子が、オルタナティブスプライシングを行うということが分かりました。で、その中の 86% についてはですね、このメジャーでなくして、このやっぱりマイナーなアイソフォームの、トランスクリプトも、これが、その頻度が 15% を超えるものでしたということです。で、オルタナティブスプライシングといいましても、これ
機種ごとにもあのスペシフィックパターンが劇的に変わるものがあります。まあ、そういったものを機種スペシフィックなあのオルタネイトスプライシングっていうわけですけれども、まあ、スイッチライキっていうのはまあオンオフ、要するにある機種では入るんだけども別の機種では全くそれが入らないというようなエクションもあります。まあ、そういうのをティッシュスペシフィックエクションというんですけども、まあ、そういうのをオンオフ、まあ、スイッチとライクというのはまあそういう意味で使われているわけですけども、そういうまあ強烈な、まあオルタナティブスプライシングのレギュレーオルタナティブスプライシングエクションというのはやっぱりエクションの周りにこのシーケンスのやっぱり保存が高いと、例えばマウスと人のゲノムを比べてもそのシーケンスの保存度が高いというようなことが分かりました。まあ、それは何を反映しているかというと、このまあスプライシングファクターっていって、まあスプライシングを制御するタンパクですね、まあ、そういったもののバインディングサイトっていうのはこういうまあ、スイッチライクにレギュレートされるエクションの周りには多いんじゃないかというようなことです。で、まあ、この人たちがやったのが機種ごとのスプライシングパターンの比較もやったんですけども、これ違った人たちの、まあ、同じ機種脳ですけども脳の機種の比較もやりました。で、まあこれ予想はされたんでしょうけども、この同じ機種で違った人 の間でどれだけ変化するのを見たんですけども、それは機種間の同じ機種間の変化よりも、まあバリエーションが小さかった、まあ、これ予測されたことですけども、これだけ大きな大規模な解析でそれを証明したのはこれが初めてだったってことです。で、まあ、この辺はちょっと飛ばしますけども、最後に分かったのが確かにティッシュスペシフィケーションというのはあるんですけれども、むしろ変わるのがですね、完全になくなるある機種で完全にだから含まれることがない、まあ、そういう、まあ、本当に完全になティッシュスペシフィックなエクションというのはあんまりなくて、むしろ変わるのはですね、このスプライシングタイプの比率が変わってくるんだと、こっちの方がむしろ大きな傾向であるというようなことが分かりました。もうやり方としては、まあ、さっきエクスプレッション解析で説明したように、まあ、リードをこのやっぱりゲノムにもマップするわけです。まあ、そうすると、まあ、このゲノムの、まあ、これがエクション部分ですけれども、この、どれだけリードがマップされたかによって、まあ、どのエクションがこうこのティッシュではこのエクションが入っている、このティッシュではこのエクションが入っているというようなことが、まあ、分かってくるわけですね。で、まあ、オルタナティブスプライシングパターンっていろいろあります。例えば、まあ、単純にはこのエクションが、まあ、入ったり抜けたりする、あるいは、まあ、ここの、まあ、これはイントロンなんですね。あるティッシュではここのイントロンがエクションになっちゃう、で別のティッシュではこれがイントロンとしてスプライトアウトされるというようなパターンです。でこれは、まあ、このバウンダリーが変わってくるですね、これとこれで、これが、まあ、面白いんですけど、まあこれミューチュアリーエクスクルーシブエクションという、まあ、非常に面白いんですが、あるティッシュではこっちのエクションが入る、で別のティッシュではもうこっちのエクションが入らずにこっちのエクションだけが入る、要するにこの2つのエクションが交代で入ったり出たりする、まあ、そういう、まあ、ミューチュアリーにエクスクルーシブなエクションって、まあ、非常に面白いタイプです。で、まあ、あとこれもやっぱりあれですね、 UTR が UTR の位置が変わってくる、まあ、これは2つ、こっちが5ダッシュ、こっちが3ダッシュの UTR ですけども、で、まあ、UTR の長さが変わってくる、まあ、いろんなパターンがあります。で、まあ、こういうパターン全てにおいてこのソレクサリードを使った解析でもうディテクトすることが分かりました、ディテクトできることが分かりました。でこれが先ほど言いましたけど、これが要するに脳のティッシュですけれども、6人の違った人たちからもらった、まあ、サンプルですね。であとは、まあ、違ったティッシュで、まあ、このスプライシングパターンがどれだけ違うかっていうのを、まあ、こうクラスタリングしているわけです。でさっき言ったこの繰り返しですけど、むしろこの違った人でも同じ地周間で比べた場合パターン的には非常に似ている、で、まあ、地周間ではもちろん差がありますよというようなことです。
まあ、繰り返しになりますけれども、まあ、違った人でも同じティッシュから取ればそのスパイシングパターンって非常に似ているというようなことが、まあ、予想はできるわけですけども、これだけ大規模な実験で証明したのはこれが初めてです。でさっき言いましたけれども、まあ、オンオフっていうふうに強烈に、まあ、ティッシュスペシフィックにスプライスされるエキソンについては、やっぱりこのシークエンスのコンサーベーションですね、これはヒトマウスのみならず他の哺乳類のゲノムとも比べてるんですけれども、そういうだから強烈にスプライスアウトされたりスプライスインされたり、この3遺伝子の周りではやっぱりシークエンスの、ほとんどが上昇していると、まあ、これがさっきも言いましたけれども、要するにスプライシングを制御する、まあ、スプライシングファクターがバインドするおそらくモチーフみたいなものが、そういう強烈にスプライスインしたりアウトされたりする遺伝子の周りではエンリッチしているんじゃないかというようなことの一つの証拠であるわけです。以上がオルタナティブスプライシングの解析です。でこれから、次のことですけども、これは最初に言ってしまえばですね、このソレクス配列を使ってこの完全腸の CDNA っていうのが再構成できてしまうという話です。で完全腸の、遺伝子ですね、遺伝子の、まあ、完全腸の CDNA の配列っていうのは元はだからこれCDNA クローンを使ってそれをサンガリードで読んで、それをアセンブリにすることによって決定していました。ですけれどもこれから詳細は説明しますけれども、ソレクサリードである量のある程度の量を出して、それをゲノムにマップして、まあ、アルゴリズムを当然使うわけですけども、そうすると各遺伝子の完全腸の配列が分かってしまうという話です。要するにフィジカルなやっぱり実際のだから遺伝子の CDNA クローンがもういらないということです、配列を決めるのに。でまあゲノムに まずソレクサリードをマップして、それをアルゴリズムで処理することによって、その完全腸の配列がほぼ正確に分かってしまうということです。ただまあそれちょっとやそっとの配列でそれができるというわけではなくて、やっぱりある程度のこのデプスですね、まあ、量の配列が必要だということです。例えばですね、これが要するに遺伝子の mRNA の配列の一部と見てください。エキソン 1,2,3 と3つのエキソンが、まあ、こういうふうにつながってるわけですね。まあ、イントロンはスプライスアウトされますから、mRNA の配列にはありません。ですけれども、例えばリードが、この部分とこの部分から取れたとしますね。そうすると、このリード、ペアードリードと想定してください。これは、フラグメントのこっちから、こっちの側から読んだのと、リード2が、リード1が、フラグメントのこっちの5ダッシュ単から読んだ配列、そしてリード2が逆の3ダッシュ単から読んだ配列と仮定してください。そうすると、まあ、リード1については、まあ、これエキソン1に全部含まれてますんでここに当たります。ところがリード2に関してはこれエキソン2とエキソン3をまたいでおりますので、ゲノムに当てた場合このイントロンをまたいでこう2箇所に当たります、まあ、これをスプリットリードと呼ぶわけですけれども、これがまあ、CDNA 配列を決定するという作業に非常に有用な情報になります。で実際RNA シークのデータをゲノムにマップしますと、こっちが非常に多いです。むしろだからエキソンに含まれる完全に含まれるというのはあんまりないです。まあ、なぜかというと、まあ、人の遺伝子の平均長が約130とか150塩基なんですね。ですんで、まあ、むしろこのイントロンをこのエキソン2つのエキソンとかの時には3つ以上のエキソンをですね、こうやってまたぐリードがこう増えてくるわけです。それで、まあ、さっきも言いましたけど、これをリードをただゲノムにマップするだけで、さっきのこのパターンですね、要するに1つのリードが2つのエキソンをこうまたいだ場合、
まあ、この2つのエキソンがつながっていることが分かるわけです。でもちろんシュレッソールドを切ったりする必要はあるわけですけれども、そのどのエキソンとどのエキソンを1つのリードがまたいでいるのか、その情報だけを使ってもですね、要するにこういうふうにエキソンとエキソンをつなげるんですね。でエキソンとエキソンをつないでいくと当然この何ですか、元のこの mRNA のプロファイルが分かってくるわけです。例えばまあこういうふうにリードがマップされたとしますと、まあある一定数のリードがこのエキソンとこのエキソンをまたいでいるものがあると、かたやしかし別のグループのリードではこのエキソンとこのエキソン、このエキソンとこのエキソンをまたいでいるものもあるということになってきますと、これは2つと違ったトランスクリプトがあると、まあ、いうことも検出できるわけですね。で、まあ、そういう情報を使って要するにこのティシューではこの2つの違ったトランスクリプトが出てるということがそれなりに、もちろん識位置を切ってただこのなんていうんですか、たった一つのリードがこの二つのエキソンをまたいでいるというのは、これが二つとか五つとかいう、まあ、そういう識位置は切らなきゃいけないわけですけども、そういうのをうまく使えばこのどのエキソンが一つのトランスクリプトに含まれている、あるいは別のトランスクリプトにはまた別のグループのエキソンが、まあ、こういうエキソンが含まれているというようなことが分かってくるわけです。ただまあ最初にも言いましたけども、やっぱりこれをこのアルゴリズムを有効に使うためにはやっぱりそれなりの量のシーケンスが必要です。で、まあ、この人たちがペーパーで言ってるのは、まあ、最低200フォールドぐらいの、量のシーケンスが必要であるというふうに言ってます。まあ、200フォールドっていうのはやっぱりレアなものっていうのはまあ、レアというか発現頻度があまり高くない遺伝子ですね。そういったものはやっぱり相当たくさんのシーケンスを読まないと、まあ、含まれてこないわけです。やっぱりこれが少量のシーケンスを読んだだけではやっぱり発現が強度が高いものだけしか取れてきません。で、まあ、200ボルトっていうのはそういう、まあ、発現強度も低いものもうまくこういう乾電池の CDNA の配列を決めるためにはこのぐらいの量のシーケンスを取らないと取ってきませんという意味です。まあ、それがどのぐらいの量かといえばですね、例えば、まあ、人の遺伝子の mRNA の平均値は約 2KB です、 2KB です。で、まあ、約1万遺伝子が、まあ、発現しているとしますよね。まあ、1万遺伝子といってもそれが同じ発現強度ではないわけですけれども、弱いものもあれば強いものもあるということですけれども、まあ大体、まあ、大まかな値としてですね、まあ、200フォールドとするならばこれがまあ4ギガ塩基ぐらいの量が必要だろうということです。ただ4ギガということになってきますと、今ソレクサでこれ1レーンのデータで出てきます。まあ、値段的にはおそらくまあ20万とか50万ぐらいのコストで、まあ大体もう一つのティッシュで大体の発現している遺伝子の乾電池量が大体決められるというようなことです。まあ、この人たちもオルタナティブスプライシングみたいなことの解析もやってまして、まあ、この再構成した、遺伝子の配列を使って、まあ、こういうティッシュスペシフィックにどれだけのものが出てるかというようなことを、まあ、こうやって測定できたという話です。それでは次のですね、チップセクの話に移ります。でチップセクというのは皆さんご存知かとも思いますけれども、若干説明させてください。これはゲノムにバインディングする転写因子であるとか、あるいはこのヒストンの就職を受けたヒストンがどこにあるのかと
どこにたくさんあるのかというようなことをまあ検出する方法です。でまあ簡単に言えばですけれども、このまたタンパク質でもその収束されたヒストンでもそうですけれども、そこにまああの DNA を固定化させるんですね、まあ、クロスリンクというわけですけれども、まあ、一般的にはホルマアルデヒドを用いるらしいです。でそしてこのタンパクと、DNA の複合体をですね、まあ、細胞から抽出しまして、そうですね、そしてこのタンパクに対応する抗体をですね、まあ、その、タンパク DNA の複合体を細胞から抽出しまして、その複合体を切断します。で切断したものに関して、このタンパクに対応する抗体による、まあ、あの DNA 断片をこの落としてくるわけですね。でそのタンパクと、まあ、抗体複合体を沈降させまして、まあ、この上積みは捨てると。 で、まあ、その DNA タンパク、まあ、下にあの免疫進化で落ちてきた DNA タンパクの複合体に含まれる、まあ、DNA の、まあ、を分離していきます。でその分離してきた DNA を、まあ、シーケンサーで読むわけです。まあ、そうすると何が分かってくるかというと、その転写因子が結合してた、部位の DNA の配列が分かってきます。またその目的とするヒストン修飾を受けたた、ヒストンに巻きついている、DNA の配列が出てきます。で、まあ、それをゲノムにマップしてやると、まあ、そういう転写因子のバインディングサイトであるとか、ヒストンの修飾が起こっている、まあ、ゲノムの、サイトが分かってくるわけです。で、まあ、こういうのを、まあ、エピジェネティクスというわけですけれども、まあ要するに、まあ、DNA は変わらないと。だけれども、まあ、その、まあ、ヒストンの修飾であるとか、あるいは、まあ、ニュークリオソームのオーガニゼーションですね、そういったものを変えてこう遺伝子制御を行っているということが、まあ、最近間違いないことが分かってきましたので、エピジェネティクスというのは非常に、まあ、重要な重要性を増してきているという状況です。まあ、DNA のメチレーションもこれに含まれます。ヒストンの、まあ、修飾ですけれども、まあ、聞いたことはあるかと思いますけれども、アセチレーションであるとかメチレーションあるいは、まあ、ファスフリレーション、まあ、リン酸化ですね、まあ、それが、まあ、ヒストンタンパクのある特定の塩基に、まあ、起こるわけですね。でこれから説明しますけれども、このヒストンの修飾っていうのはこれは要するに発現している遺伝子の周りに起こるもの、発現している遺伝子のプロモーターに起こるものか、あるいはこの発現が抑えられている、まあ、リプレースされている遺伝子に起こるもので、2つメジャーなものがあるんですけど、まあ、強発現している遺伝子のに起こるものがユーグロマチック、それから発現が抑えられているものに起こるものは、まあ、これ大まかに分けてですけども、ヘテロクロマティック、つまり、まあ、ユークロマチックとヘテロクロマチックな、修飾2つに分けられます。で、まあ、このヒストン修飾っていうのがこの遺伝子制御と、まあ、強烈に相関していることは分かっているわけですけども、これが原因なのか結果なのかについては、まあ、原因であることが間違いなく、まあ、証明されているものもありますけれども、全体についてはなかなかこれがよく分かってないものが多いわけです。で、まあ、これからどんなことが分かったかをおいおい説明をしていきたいと思ってます。でちょっとおさらいをして遺伝子構造のおさらいをしておきます。この遺伝子に関しては、まあ、こういうのが縦線でちょっと長くなっているのがこれがエキソンです。で、まあ、エキソンに挟まれているのがイントロンで、この辺のここから、まあ、転写が始まっているわけですけれども、この前後約 1kb をプロモーターリージョンと呼びます。で、まあ、こっちがジーンボディですね。この転写開始点から、まあ、転写終始点まで、ここまではジーンボディと呼びます、まあ、この辺が、まあ、3ダシタン、この辺が、まあ、5ダシタンと呼ばれることもありますけれども、でこのチップセグの解析というのは結構シンプルでして、これは私がだからパブリックデータから取ってきたこのポリメラーゼのイニシエーションフォームの
これがデータで、2番目がこれがヒストンの H3 の維新36番目のトリメチルのデータです。で最後がこれが、これが、まあ、一番よく知られているヒストン H3 の維新4番目のトリメチル がトリメチルされた、まあ、ヒストンが多いところをこういうふうに、マップできるわけですね。これはチップセグで取ってきた読んだ DNA をゲームにマップして、どのゲノムポジションにそのマップされたものが多かったかをただただこうやって示してるだけです。要するにそれをこのだからポリツオンのイニシエーションフォームにこの、対する抗体で落としてきた DNA サンプルですね。まあ、それを使って、まあ、そのサンプルの、DNA 断片を読んで、その、まあ、集権されたリードをこうマップすると、まあ、こういうところにたくさんマップされるわけです。まあ、ここが一番多いですね。で、全く同じことをこの2つの、他の2つのデータについてもやったわけです。そうすると、まあ、もう非常に単純だと思うんですけれども、要するにゲノムのこういう部分にこういうだからイニシエーションフォームがあると存在するエンリッチしているところが分かってくるわけですね。でさっきの説明をちょっと思い出してほしいんですけども、要するにここが転写開始点です。この遺伝子のこの遺伝子の転写開始点はここです。あたやここに関して言えばここはないのかな。これは転写開始点かどうかちょっとわからないですね。ここに何かここに遺伝子があるのかもしれません。でここに関して言えばこの何が違うかって、こっちがだからポジティブストランドの遺伝子ですね。でこの下にあるのがネガティブストランドの遺伝子で、まあ、ネガティブストランドの遺伝子ですのでここが転写開始点なんですね。とするとこの2つのこのピークに関して言えばこの遺伝子のプロモーターに対応しているわけです。つまりここ、まあ、非常にシンプルな解析なんですけれども、これを見ただけでこの、ポリツオンのイニシエーションフォーム、そしてこの、ヒストン H3 のリシン4番目のトリメチルがされているヒストンについては、これもうこの遺伝子のプロモーター部分にエンリッチしているということが分かります。で逆にちょっとこのヒストン H3 のリシン36番目のトリメチル がトリメチルされたヒストンについては、これプロモーターではなくてこれジンボディですね。このポリメラーゼがこう走っていくわけですけれども、そこにエンリッチしているということが分かります。まあ、ご存知かとも思いますけれども、まあ、プロ2は当然そうですけれども、この2つ の, ヒストンの就職っていうのはこれユークロマチック、典型的なユークロマチックです。要するに発現している遺伝子に見られるヒストン就職です。まあ、これは昔私がだからターニングアレイを使っていた時に、まあ、ヒストン の H3 のリシンの9番目のアセチュエーションですね。アセチュエーションもこれも典型的なユークロマチックな就職でして、やっぱりこのプロモーターのところに、まあ、こうやって発現している遺伝子のプロモーターのところに典型的に見られる就職です。でここで見せてるのがですね、この人たちが2007年に出したペーパーの結果なんですけれども、何をやったかっていうと、この遺伝子発現で遺伝子を、まあ、4つか5つのグループに分けたんですね。一番赤っていうのがですね、赤がだから一番強い発現を示している遺伝子のグループです。そして紫っていうのが遺伝子発現が一番低い、あるいは発現していない遺伝子のグループです。でそれをまあ5段階くらいで分けまして、これ一つ一つの、これはだから一つ一つの遺伝子について見ることができるんですけれども、ここで示してるのはこれはあるグループのエキソンに対して、あるグループのエキソンに対してこのパターンをこれスーパーインポーズしてるとか、まあ、コンポジットプロファイルを書くとか言いますけれども、パターンを総合してるわけです。
まあ、そうすることによってあのパターンの特徴みたいなのがより正確にまあ見えてくるわけです。でこれを見て何が分かるかっていうと、例えばこのこれはあのさっき言いました、これがヒストンのあのヒストン H3 のリシン4番目のトリメチルがあののコンポジットプロファイルでなんですけれども、やっぱり、まあ、赤で示しているこの一番遺伝子発現の高い遺伝子のグループですね。それでまあ一番このエンリチメントの度合いが高いで、一番低い、まあ、この紫で示した、遺伝子発現を示しているグループはエンリチメントの度合いが一番低い、まあまあ、何が言いたいかっていうと、まあ、これがまあ従来から知られているようにユークロマチック、つまりまあ遺伝子の発現の強度に従ってこれを演じする度合いが高まっていくというようなことです。で、まあ、このポリメラーゼのイニシエーションフォームであるとか、あるいはこの同じリシン4番目のジメチル、モノメチルも同様です、まあ、ただこれ見て分かるようにちょっとこの演じしているポジションのパターンが違うんですね。逆にですね、このリシン27番目のこのトリメチルのパターンというのはこれ逆になってるんですね。これ遺伝子発現が高いグループの赤でまあ示しているわけですけども、そこではエンリッチメントがあまりない、そこにはあまり見られない。この修飾に関してはその遺伝子発現の高い遺伝子 のプロモーターのところではあまり見られない。逆に遺伝子発現が低いところ、あるいは発現がない遺伝子のグループについて一番高く出ているということです。まあ、あのこの27番目の トリメチルっていうのはこれ典型的なヘテロクロマチックなあれですね、あの修飾であるわけです。でもこれを見て何が分かるかっていうと、もうあのこの、修飾についてはこれはユークロマチックだなと、でこれはヘテロクロマチックだなっていう、まあ、区別が明確につくようになるわけです。でちょっと言い忘れてたんですけど、この0っていうこのポジションっていうのはこれ転写化してるんです。でこのマイナスの方がこれあの遺伝子から見た上流です。でこっち の1からのこのコーディネートがあのジーンボディです。要するにあの転写が進んでいく方向です。これ見ても面白いんですけども、ここの例えばさっきも言いましたけども、この同じあのヒストン H3 のリシン36番目のリシンのトリメチル化っていうのはこれやっぱりジーンボディで多いんですね。それもやっぱりこのあの遺伝子発現が高い遺伝子についてやっぱりエリッチしていると、これも典型的なあのユークロマチックなモディフィケーションです。でここでですね、あのちょっとこの人たちがこのペーパーが出てきた時にあのちょっと指摘したことなんですけど、ここにちょっとギザギザが見えますよね。このギザギザが何かっていうと、これ約150ペースの間隔でこのギザギザがあるんですね。でこの時この人たちも断言はしなかったんですけども、この150塩基くらいでこのごとに出てくるギザギザがこれニクレオソームに対応してるんじゃないかってことを言ったんですね。で僕もその時はちょっと信じられなかったんですけども、この人たちが2008年に出したペーパーでそれが証明されました。でそれをもうちょっとしてから見せますけれども、まあシーケンサーを使って、まあ、あのシーケンスベースの解析ってのはここまでのリソリューションでも、このなんていうんですかね、ゲノムのニクレオソームのパターンが分かってしまうというようなことが分かりました。これはあのこっちがだからユークロマチックな、遺伝子ですね。でこっちがだから発現が抑えられている、すみません、発現の高い遺伝子と発現のが抑えられている遺伝子で、このあのパターンを比べるとまさにもうこう一目瞭然で区別が違うが分かりますよね。これはだから要するにヘテロクロマチックなあのヒストン修飾がこういうあの発現の弱い遺伝子のところでは起こっていると、逆に発現の高い発現 の強度の高い遺伝子のプロモーターあるいはジンボディではこういうユークロマチックなモディフィケーションがエッジしているということが、まあ、この2つの、まあ、この図を見て、まあ、コントラストがでも分かるということですね。
この人たちがこのペーパーでもう一つ紹介してたのが、このプロモーターの上流にエンハンサーって領域があるんですね。でこのヒストンの就職パターンを見てみると、このエンハンサーの領域っても結構明確に予測できるっていうことが、この人たちのペーパーのもう一つの売りでした。まあ、このエンハンサーっていうのはちょっと、まあプロモーターっていうのはもうこの転写会社の周りですけれども、エンハンサーの位置っていうのはこれなかなかこの距離自体がバリエーションがあってなかなか見つけにくいんですけれども、まあ、こういうヒストンの就職パターンみたいなものをよりどころにですね、こういうエンハンサーのやっぱりポジションも正確に予測できるという可能性を、まあ、このペーパーが示しました。でこれからですね、この以上がヒストン就職、まあ、チップセグを使ったヒストン就職の測定ということです。で続いてですね、このヒストン就職ではないんですけれども、このニュークリオムセルのオーガニゼーション、まあ、ヒストンデンシティというテーマでもかなりの成果が出ておりますので、ちょっと紹介させてください。まあ、さっき言いましたように、まあ人の DNA とか、まあ、マウスもそうですけど、まあ、ユーカリオットはそうですけれども、DNA がまあ裸ではなくて、まあ、ヒストンに巻きついていると、まあ、その一つ一つの単位をニュークリオソームと呼ぶということを説明しました。でそのニュークリオソームのオーガニゼーションが、まあ、この遺伝子の発現とかいうことと、相関しているということは、まあ、前々から分かっているわけですけれども、この分野においてですね、次世代周期検査を使ったデータで、まあ、どんなことが新たに分かったのかというようなことをこれからちょっと説明いたします。でまずもう結果から先言えばですね、このオールドデータ、ここにありますオールドデータっていうのが、これがマイクロアレイで測定したヌクレオソームの位置です。で上にあるこの 青の丸で示したところが、新たに、まあ、ソレクサシーケンサーのデータを使って決定したヌクレオソームの、ポジションです。そうしますと、上の方ではこれ、まあ、この3つとも合ってるんですね。ところが、まあ、この下の方ではですね、この古いマイクロアレイを使って測定したデータでは、ここに1つのニュークリオソームしかなかったってことなんですけれども、実際シーケンスを使ったデータで見てみますと、実はこれ2つのニュークリオソームがこう、まあ、こういう位置であるというようなことが判明しました。そしてここに関して言えば、ここに1つしかないってことだったんですけども、まあ、シーケンスデータを使うと、まあ、こういうふうに4つ、まあ、あるというようなことが判明したわけです。まあ、これいくつかについては、この人たちもこの人たちが書いた、まあ、さっき のヒストン就職のペーパーと同じグループなんですけれども、同じグループが書いたペーパーですけれども、いくつかについてはこの人たちも LNPCR で自分たちのこの測定結果が間違いないというようなことを、確認しております。でここでですね、このニュークリオソームのこの位置というのがどういうふうになるのかっていうのを、まあ、共発現している遺伝子と、そして発現していない遺伝子で比べています。でちょっとこれは、私もこれを見たときはもう驚いたんですけれども、この共発現している遺伝子の、まあ、このここは TSS、 つまり転写回してるんです。これは同じです。この2つのグループと同じですけれども、要するに何がもう見て分かると思うんですけれども、この人たちこれフェイジングと呼んでますけれども、このニュークリオソームのこの位置というのが、まあ、明確に、なんていうんですかね、この日本語にちょっとどう訳していいか分かりませんけど、まあ、フェーズしていると、まあ、規則正しく並ぶということです。逆にこの発現の、強度の発現していない遺伝子の周りでは、この転写回視点の前後ではこの位置は結構あるんですけども、要するにもう転写回視点の前一つ、あと一つではきれいに並びますけど、あとこの辺上流あるいは下流では、このニュークリオソームの位置っていうのが結構バラバラになっちゃうということです。
でこれがあの先ほどヒストン収縮で見せましたけども、150ベースぐらいでギザギザになるって図をお見せしたかと思うんですけども、まさにこれでもってあの彼らがヒストン収縮のペーパーで言った要するにニクレオソームのパターンまでこのシーケンスデータから分かっちゃうんだというようなことを、まあ、この図で、まあ、証明したわけです。どうしてこの、共発現している遺伝子の周りではこういうふうにあのニクレオソームがきれいに並ぶのか、これはあの彼らもまだ結論的なことは言っておりません。ただまあ言ってるのがこの、ポリメーラーゼのこのなんて運動っていうんですかね、そういったものと強く相関しているっていうことはこのペーパーでも説明がされております。例えばですね、まあ、ポルツーンの、まあ、エロンゲーションフォーム、まあイニシエーションフォームとエロンゲーションフォームっていうのがあるわけですけれども、まあ、エロンゲーションフォームがこう働くと、まあ、転生がこう実際開始されてい いくわけです。まあイニシエーションフォームっていうのはあの転写開始点の上流点にありますけれども、まだあの転写自体は開始しておりません。まあ、そういうのはストールドあのポリツーと呼ぶわけですけれども、このエロンゲーティング、この要するに走っているこのあのポリメラーゼのこの走っているポリメラーゼがこの演じている遺伝子ではこうやっぱりこのフェーズングのパターン点より明確に現れることが分かりました。でこれはまあストールドポルツーって、まあ、転写開始点の付近にはこのポリメラーゼは集まってるんですけども、まだ転写が始まってないものです。そういったものではまあ若干こう、フェーズングのパターンが見られますけれども、こういうふうにエロンゲーションフォームがこう演じている遺伝子のグループに比べればまだまだこれランダムです。でこのイニシエーションフォームを含めてポルツーが全くない遺伝子に関してはこういったフェーズングのパターンが全く見られないということが分かりました。まあ、これが彼らに言うには、まあ、このポルツーのエロンゲーションとこのフェーズングがおそらく何か関わってるんじゃないかという、まあ、主張の一つの根拠であるわけです。でここではだからこのポルツーのこのエンリッチメントとこのまさにこのヌクレオソームのこのパターンがどういうふうに相関するかということを見てるわけですけども、まあ、まあ発現している遺伝子に関してですけれども、非常にこのなんていうんですか、ポルツーのエンリッチメントとこのヌクレオソームこのヌクレオソームのこのエンリッチメントのこの2つのポジションですね、それがまあかなりまあこう相関していると、まあ、ニクレオソームのこれまあ5ダシタンなんですけれども、ニクレオソームの5ダシタンがやっぱりちょっと40ベースぐらいこうずれるらしいんですね。この理由はちょっとまだはっきりは分からないらしいですけれども、要するにまあ彼らが言うそのニクレオソームのこのフェージングというのがこのポリツーのエランゲーションとなんか非常に関わっているというようなことの、まあ、もう一つの理由です。で、もう一つこのペーパーで私が面白いと思ったのは、これが人とマウスなんか、まあ、マウスだけでもないんですけれども、人と他の哺乳類のゲノムを比べると、まあ、非常によく保存されていると。だけどそこは遺伝子ではないと、いわゆる、まあ、コンサーブトンコーディングシーケンスというのは結構あるんですね。それでですね、ここではまあ2つ まあ、同じ細胞を見てるわけですけれども、その細胞になんかある遺伝子を、あるまあタンパクですけれども、まあ、T セルを見てるわけです。まあ、T セルにある TCR とかいう遺伝子で、まあ、これアクティベートできるんですね。そうすると、このニクレオソームのオーガニゼーションというのは変わってくるんです。こっちがだからレスティングって言いまして、この刺激を与える前ですね。でこっちのAC でもアクティベートっていうのが、まあこの刺激を与えた後のニクレオソームの要するにこの位置なんですけれども、この刺激を与えた後ではやっぱりこのニクレオソームのオーガニゼーションが相当変わってると。でこのだから何て言うんですかね、刺激を与えた後にこうこのエクスポーズされたこのゲノムの位置ですね、
これとこの要するに保存が高いこの芸能領域が結構一致してるって言ってるんですね。でこれが何を意味するかってことですけれども、おそらくは、まあ、あのこういった、まあ、全部が全部じゃないんでしょうけども、まあ、哺乳類のゲノム間で保存の高いところっていうのはやっぱり機能があってですね、まあ、こういうニクリオソームのこのオーガニゼーションを変えてやることによって、まあ、転写因子あるいは他のタンパクがここにくっつきやすい構造を作ってるんだというのがこの人たちの仮説です。これもまだまだそんなに全部が全部証明されたわけでもないですし、これからまあこういうことをまあ証明しようとする人が増えてくるんではないかと思いますけれども、要するにニクリオソームのこういうあの構造を変化させることによって、あのデリラトリーな DNA のリージョンをエクスポートさせて、それでもってこの前後の遺伝子の発現みたいなものを制御している可能性ってのはあるということです。まあ、このあのコンサーブされたあの領域ってのは非常にたくさんあるんですね。人とマウス比べたってあの 40% のゲノムの配列がこれコンサーブされてるんですね。でそれが全部が全部あの機能を持ってるわけでもないんでしょうけども、まあ、こういうふうにあのニクリオソームの構造変化に対応するこの保存の高い領域ってのはこれからあの面白い研究の対象になるのではないかと思います。でもう一つはあの明確に分かったのがですね、あのこれはあのタイニングアレイを使った実験なんかでもある程度のことは分かってたんですけれども、遺伝子発現が高くなってくるとこの転写開始点の一つ上流のこのヌクリオソームがなんていうんですか、ディプリートしてくるっていう現象が前々から報告されてたんですね。これは実はあの私も東大農学部の西田さんなんかと、まあ、共同研究してまして、同じあの現象を報告したことがあります。でこれはあのこの、まあ、マイクロあのターニングアレイの実験でも大体分かってたんですけれども、このやっぱり配列データを使った実験でより明確に分かりました。ここがあれですね、要するにあの転写開始点の一つ上流のヌクリオソームです。こことここです。で、まあ、確かにこのあの発現強度の高い遺伝子群ではこのディプリーションの度合いが高いですよね。こっちがあの発現していない遺伝子の、プロファイルです。やっぱり少しはあのディプリーション見られますけれども、やっぱりこ の, あの発現の高い遺伝子群ではここのもう、まあ、マイナスワンポジションと言いますけども、マイナスワンポジションのニクリオソームがディプリートすることがもうはっきりこの配列データの解析からも分かりました。もう一つ分かったのがこのこの、まあ、H2AG っていうのはこれあの H2A のこのヒストンのこれバリアントなんですね。このバリアントのこれあのバリアントフォームっていうのがやっぱりこの発現している遺伝子のこの上流マイナス1ポジションのこのヌクリオソームでは相当抜けてるってことがこの研究で非常に明確に分かりました。以上がチップ、セクの解析の結果です。でこれからあのアセンブリーを、基本にした短い配列の解析ということで話をします。まあ人ゲノムマウスゲノムも含めてですね、非常に多くのオーガニズムのゲノム配列が読まれました。ですけれど もうバクテリアなんていうのは読まれたものはもう全体の 1% はもう満たないという状況でして、まだまだゲノム配列が全然分かってないあのオーガニズムもたくさんいます。これは植物もそうですし、バクテリア特にそうですけれども、もう分かったものよりも分かってないものがはるかに多いです。それでまあ当然皆さん考えるのは、まあ、短い配列 ではありますけれども、これをうまく使ってその全然分かってない、オーガニズムのゲノムを決められないものかと、これは誰でも考えると思うんですね。だけどもまあ例えばまあ初めにそれしか出したような25ベースとか36ベース、こういう短い配列でそれができるのかどうかちょっとまあ分からなかったんですね。
ところがまあ結論から言えば短い配列なんですけれども、ソフトあのコンピューターソフトウェアを使ってですね、まあもちろんアルゴリズムを考えなきゃいけないわけですけれども、いろいろまあアセンブリを行うソフトウェアが開発されまして、結構うまくいくようになったということです。でその中のいくつかの成果を、まあ、ここでちょっと紹介します。まあ、このアセンブリーをどうしてやるかっていうと、まあ、バクテリアのゲノムが高々な 2,3 メガベースですけれども、これもやっぱり1本とかすることは難しいんですね。でもやっぱりある程度の大きさの配列が決まれば、そこでもって遺伝子の予測もできますし、その予測した遺伝子をベースにして、その遺伝子の機能みたいなものを推定できます。要するにまあゲノム解析ができてしまうということです。でちょっとこれはどうやるかを、アセンブリーってのはどうやるかをちょっとまあ図示してみました。要するにここに、例えばここにまあ2から3メガ塩基ぐらいのバクテリアのゲノムがあります。で二次シーケンサーでやることは、これをまあもうフラグメントにしまして、そのフラグメントにした後の断片をこうシーケンスするわけです。でも出てくる配列っていうのはこういう短い配列であるわけですね。ここはまあ75ベースの配列がまあたくさん出てきてるってことを示してるわけですけれども、ただこの一つ一つの配列っていうのは、まあここのゲノム自体がないわけですから、どこから来たか全く分かんない。でそんな情報はこの配列見てたって分かりません。ですけれども、まあこのゲノムが全くない、要するに言えるところとないコーディネートが全く分かんないこのリーダーを使って、まあ、アセンブリーをすることを、まあ、デノーバーアセンブリーというわけですけれども、まあ、これができるようになったっていう話です。ただまあさっきも言いましたけれども、アセンブリーソフトも結構いいものがあるわけですけれども、これを一本にもう完全に再構成してしまうことはまだ難しいです。やっぱりある程度の大きさを持った、まあ、コンティグというわけですけれども、まあ、コンティグはこうできてくるんですけども、やっぱりどうしてもこうギャップができてしまうんですね。ただギャップができてしまっても、このアセンブルできたある程度の大きさを持ったコンティグではもう遺伝子予測がちゃんとできますんで、ゲノム解析がこれでできるってわけです。で例えば、まあ、バクテリアのゲノムですと、まあまあ、2メガとか3メガ4メガぐらいが典型的な長さですけれども、この一つ一つのゲノムをアセンブルするためには約、まあ、この50倍ぐらいのデータが必要だということが分かっています。まあ 50倍、まあ、50フォールドというわけですけれども、例えばですね、一つ のバクテリアのゲノムが3メガ塩基であった場合は、約150メガ塩基の、まあ、このショートリードの、まあ、次世代シーケンサーが出すデータがあればアセンブルが大体できるというようなことが分かっています。でまあ、これはバクテリアゲノムの話ですけれども、まあ、中国の人たちはこれパンダゲノムをこれでやっちゃったんですね。それくさデータを使ってパンダゲノムのアセンブリーをやって、もちろん1本とか2本にはならなかったわけですけれども、ある程度のサイズの、まあ、コンティグがたくさんできたわけです。で彼らなりに、まあ、それでもって、まあ、ゲノムの解析をしてそれを発表したペーパーが去年コトブシにも出ました。でもう一つはこれも大規模な解析ですけれども、124人の人の腸内細菌の、まあ、メタゲノムのデータの解析をやっぱりソレキサデータを使ってやりました。でこれもやっぱり一つ一つのソレキサリードっていうのは50塩基とか70塩基なんで解析できません。でもやっぱりこの人たち、ここでやっぱり使った手法っていうのはやっぱりアセンブリーを使ってそのショートリードをある程度の大きさの、まあ、コンティグにしたわけですね。でそのコンティグをベースにしてメタゲノム解析を、まあ、通常のメタゲノム解析を行ったわけです。まあ、これについてはちょっと私も、まあ、シミュレーションとかいうことをやってますんで、それも時間があれば説明します。で、まあ、アセンブリーソフトウェアっていうのは結構たくさん出てるんですけれども、まあ、一番よく使われてるのはこのベルベットってソフトウェアです。私もこのソフトを使ってます。まあ、このニューブラっていうのはこれ454の配列用のアセンブラーです。
まあ、あの454データ場合はこのニューブラがほとんど使われるわけですけど、まあ、セレクサデータとか、まあ、ショートリードのデータに関してはこのベルベットというソフトウェアが一番頻繁に使われます。まあ、精度もいいし、まあ、それなりの、大きなサイズのコンティグを、まあ、出してくれるわけです。さっき、まあ、アセンブリーにはそれなりのアルゴリズムが必要だということを言いましたけども、一番多く使われるのはこのデブルージンブラフっていうアルゴリズムです。で、もともとこのアルゴリズムっていうのはこの配列アセンブリー用に開発されたアルゴリズムではないです。皆さんグラフセオリーっていうのはちょっと聞かれたことはあるかと思いますけども、まあセールスマンプログラムっていうのは聞かれたことはあるかと思いますけども、まあある町にたくさん、まあ、支店があって、そのセールスマンがその支店をどういうふうに回れば一番短時間で回れるのかというようなことを、まあ、研究している領域が、まあ、このグラフ整理の中にあるんですね。で、このデブルージングラフっていうのはむしろそういう問題を早く正確に解くために開発されたアルゴリズムです。ただ、まあ、そのアルゴリズムをこの配列のアセンブリーで、まあ、援用して、まあ、いろんなモディフィケーションはあったはずですけれども、まあ、うまく使われるようになったわけです。うまく使われるっていうのはそれなりにいい結果を出せるようなものができてきたということです。でも単純に言えばやっぱりさっき見せたこの配列を見てただけでもどことどこがつながるかなってことはそれは分かりません。で、まあ基本的にはですね、やっぱり配列同士を比べてこのオーバーラップを見ます。まあもうちょっと正確に言えばですね、この配列をこのある一定の長さのこのフラグメントに分解しちゃうんですね。一つ一つの配列を例えばこの場合5ベースってことにしても、これはちょっと仮の話でもっと実は長くて21ベースぐらいの長さのコンポーネントに全部分解してしまうわけです。で、そのコンポーネントのやっぱりこのオーバーラップを見てですね、まずそのオーバーラップするものだけをこう集めてきまして、そのここで一つのまあコンティグみたいなものを作ってくるわけですね。ところがまあ実際はここからこっちへ行っていいのか、ここからこっちへ行っていいのかちょっと分かりにくい、まあ、オルタナティブなパスっていうのはできるわけです、まあ、初めにできてくるのはまあこういうものですね、まあ、これ一つがこの A とかこれが B とかいうふうに対応してくるわけです。で、まあ初めに出てくるこの、まあ、この四角の方をノードと呼んで、まあ、これはエッジというわけですけれども、まあこの ABCDE が正解だったとしても、初めに出てくるこのノードでエッジのパスっていうのはまあこういうものが出てくるわけです。ただまあどれがフォールスポジティブでどれが正解かっていうのは判定していって、まあこのフォールスポジティブな ものをだんだんこうエリミネートしていくわけですけども、まあ、そういう手法っていうのはこのやっぱりデブルージングラフでまあいろいろもう開発されたんですね。でもそれをそのまま援用するってわけにもいきませんけれども、やっぱり式位置を切るとか、まあ、うまく修正あるいはまあ応用していくってことをやってですね、配列解析に配列のアセンブリーにも使えるようなものに、まあ、してきたわけです。これは実は私も一件このピロリ菌のこの 1.6 メガぐらいのこのゲノム配列ですけども、これをトレーナー箇所の鈴木さんのところで読んでいただきまして、実際にアセンブリしました。そうすると、まあ約まあ50フォールド、まあ、80メガ延期ぐらいの量のデータを使いますと、まあ、どんなものを使ったかというと、まあ101延期のペアデリードを使ったんですけど、まあ、それをベルベットという、まあ、ソフトを使って、アセンブリをしますと85のコンティグができました。まあ、コンティグのサイズも、まあ、1メガ1KB で切ったんですけど、そうすると85のコンティグができました。で、まあ、そのコンティグ全部合わせますと、まあ、基本的にはこれはオーバーラップありません、まあ、1.6 メガぐらいになりましたんで、おそらく、まあほぼ 100% の、このターゲットとしているこのピロリ菌のゲノムは再構成されたというふうに思っております。で、まあ長さですけども、一番長いものは20KB ありました。平均ですね、平均が 20KB で、そして一番長いのは、200KB 超えました。で、まあさっきも言いましたけれども、まあ、この85コンティグで約、まあ、1.6 メガ延期ぐらいまでできましたんで、まあ、100メガ、ほぼ 100% のゲノムをこの
データでカバーできたというふうに思っております。まあ、遺伝子の比較でもっては言っても約 100% ほとんどカバーされておりました。まあ、これに関してはもうアノテーションもつけましてもペーパーが出ております。で、まあ中国の人たちがこれは去年ペーパーが出たわけですけれども、まあ、パンナゲノムのアセンブリーとそれから124人の、まずパンナゲノムですけれども、パンナゲノムについてはこの人たちが全部で176ギガ塩基のデータを出したんですね。まあパンナゲノムっていうのはだいたいサイズが 2.4ギガ塩基ぐらいですので、約まあ73フォルトぐらいゲノムの配列を読んだわけです。でパンナゲノムっていうのはまあ20のオートソームとまあ XY がある、まあ、22種類の染色体があるということです。で使った配列っていうのはまあ52塩基で、まあインサートサイズ、まあフラグメントのサイズですけども、それはごめん短いものは150塩基、そして一番長いものは10KB、 この5通りのこのフラグメントサイズあるいはインサートサイズを使ってデータを出しました。で、まあこの人たちはまあアセンブルソフトはまあベルベットじゃなくて確かソープデノボとかいうアセンブラーを使ってたと思いますけれども、アセンブルされたコンティグのサイズが約 2.25ギガ塩基、まあ、約 94% の、パンナゲノムがこれでまあカバーされているということらしいです。でまあN50 っていうのはまあどういう意味かっていうと、このサイズ以上のコンティグを合わせるとそのパンダゲノムの半分以上がカバーできるという、まあ、一つのアセンブリーの結果のまあ目安なんです。まあ、それが約 40KB でこれはまあ要するにまあデノバアセンブリーだけをやった結果ですけれども、まあ、パンダもやっぱり哺乳類ですので、マウスとか人のゲノムが出てますので、それとまあ比較することによってですね、まあ、こことここがつながってるみたいなことが大体わかるんですね。でそれをつなげた後の N50 というのが 1.3 メガベースぐらいということです。でまあどんなことが分かったかっていうと、まあ、何が言いたいかっていうと、まあ、こういう決してだから1染色体1本とか10本ぐらいのコンティニューになるわけではないわけですけれども、それなりにゲノムの解析ができてしまうということです。一つ分かったのが、まあ、スニップ解析はまあできてしまうんですね。こういうコンティグができて分かると。で、まあ、さっきも言いましたけども、まあ、73フォルトありますんで、かなりの精度のものが できると。で、まあ、この人たちがスニップ解析で報告しているのが、まあ、このやっぱりヘタロジガスなスニップのレートがまあ高かったと。まあ、ヘタロジガスっていうのは父方と母方でスニップが違うということです。ホモジガスっていうのがだから父方母方両染色体で同じポジションに同じスニップがあるってことです。でこのヘタロジガスなこのスニップレートがまあパンダで高かったっていうことが分かりました。まあ、この人たちが言うには、どのゲノムと比較したかによ、どの人ゲノムと比較したかにもよるんですけども、約人の約2倍ぐらい高いってことなんですね。でそれは何を意味するかっていうと、まあパンダっていうのはジェネティカリに非常にシンプルで、それがまあなんていうんですかね、まあ、絶滅の危険性が高い理由の一つやという主張があるわけですけれども、このやっぱりヘトリゴとそんなスニップのレートが高いってことになってきますと、これは逆で、ジェネティカリのバリエーションが結構高いということの証左でもあるわけです。それでまあこの人たちが報告してましたけど、パンダにもこの2つの系統があって、で結構この高いだからヘタロジガスのスニップのレートから判断して相当な根血が進んでるんじゃないかというようなことを、可能性が高いというようなことをこのペーパーで主張しております。でもう一つ分かったのがここのあれですね、この T1R1 というこの遺伝子が、まあ、我々人も持ってますし、マウスも持ってます。だけどこれがマウスではこれがスートチンになってきちゃったと。要するにもう人ではこの遺伝子は働いてるわけですけども、パンダではこれがスートチンとなってますんで、もう遺伝子と発現していない、やはりこれに対応するタンパクが出ていないということが分かりました。で、まあ、この人たちに言わせるとですね、この遺伝子っていうのは要するに人を我々が感じるこのうまみですね、味です。味を感じる
味の検知に非常に強く関わっているタンパクを高度する遺伝子のようです。で、まあ、それが本当かどうか知りませんけども、これがこの遺伝子が、まあ、もうパンダで働くなってんで、それがパンダの食性ですね、まあ、あの獣みたいに見えるんだけども、まあ、竹を食べる、つまり、まあ、草食性であるというようなことと関係してるんじゃないかというようなことを言ってました。で次に、これが、メタゲノムの話ですけども、まあ、この人たちはもう本当にまたどえらいかあの量のシーケンスを出したんです。これもう600ギガですね、600ギガに近いこのシーケンスを出しました。で使ったサンプルっていうのはヨーロッパ人ですけども、124人の方々から提供していただいた、まあ、これあれですね、便のサンプルですけども、その人たちの腸内細菌のゲノムを読んだわけです。でこのまあこんだけの、まあ、600ギガ弱のシーケンスですけども、まあ、アセンブラーを使ってアセンブすると約まあ6.7 メガぐらいのまあコンティングになりました。まあ、サイズとしてまあ500塩基以上のものを取ったわけですけれども、まあ、N50 が約 2.2 KB ぐらいだったということです。で、人の我々の腸内細菌として約まあ300種類とか400種類ぐらいいるってことは、過去の454とか3がシーケンスのデータから分かってたわけですけれども、この人たちがまあこれだけの数の人から取った、まあ、これだけの量のデータを使うと、1000種類を超えて、1000種類を超えるバクテリアがいるということが分かりました。で、まあ、この中に、まあ、たくさんの人についてやったってことが何がいいかっていうと、まあ、共通して持ってるバクテリアの種類というのは約160、まあ、これをコアって彼ら呼んでますけども、160ぐらいのこのバクテリアについては大多数の人たちがまあ共有しているというようなことが分かりました。で、まあ、人の遺伝子っていうのは高々2万ぐらいってことが今分かりましたけれども、この人たちがこの1000を超えるバクテリアのゲノムから見つけた遺伝子の数が330万でした。つまりこれはまあ人の約150倍です。人の持っている遺伝子の150倍をこのバクテリアゲノムが構成しているということです。で、まあ、その遺伝子についてもまあこの124人の人たちで、まあ、シェアしているものとか、あるいは、まあ、少数の人しか持っていないものが、まあ、こういう数あるということが分かりました。で、まあ、この330万遺伝子の、まあ、コードしている機能ですけども約6300あるだろうと。でその中の高々3分の1弱ですねが、まあ、アノテートされている。あと3分の2は要するに機能は分からないんだけども、これだけの違った種類の機能をコードしているらしいということは分かりましたけども、3分の2はまだ機能がよく分からない。これメタゲノムのほとんどデータの特徴です。機能が分からないものの方がはるかに多いです。でもこれは分かってたことですけども、やっぱり腸のやっぱり疾患を持った人たちではやっぱり遺伝子の数がやっぱり 25% ぐらい低いなんてこともこれは前から分かってたことですけども、より明確に示しました。まあ、メタゲノム解析っていうのは要するに、まあ、カルティベートで培養できないバクテリアなんかも、まあ、DNA だけ抽出して大体、まあ、培養できなくてもどういうゲノムを持ってるかってことが分かるという、まあ、利点があるわけですけども、まあ、一つのサンプルで、まあ、どういう種類のバクテリアがいるか、まあ、これを、フィラジェネティックビニングという呼ぶわけですけども、こういう解析、要するにどういった種類のバクテリアがどれだけたくさんいるか、それからどういった、機能を持った遺伝子がそのサンプルの中で演じているか、まあ、これをファンクショナルビニングというわけですけども、こういったこと、そして最後がこのメタボリックパスウェイ、まあ、代謝経路のこれは、まあ、一つの、まあ、ポテンシャルなものですけれども、どういった代謝経路が、まあ、そのサンプルの中で働いているかみたいなことを、まあ測定するのがメタゲノム解析の、まあ主なものですけれども、まあ、それをやったわけです。まあ、やっぱりこの576ギガ塩基っていうのは非常に大きくてですね、まあ、この人たちがこの絵で何を言いたいかっていうと、まあ、自分たちのデータっていうのがやっぱり、まあ、これだけのデータを、まあ、100人を超える人から読むと大体もう全てが網羅されているというようなことを、まあ、これで言いたいわけです。で例えばですね、この
行動されている機能とか何とかについてもですね、うん、やっぱり、ま、あの行動されている機能とか何とかにしてもこう100人ぐらいまで100人分ぐらいのこのサンプル読まないとこれが飽和してこないってことを言ってるわけです。だから10人とか20人のサンプルを処理しただけではまだまだ人の腸内細菌が行動している機能のある部分しか読めない。やっぱりそれを網羅的にほぼ 100%、検知するためには100人以上の人たちからサンプルをもらって、そしてもう それなりの、まあ、もう何百ギガっていうデータを読まなければ網羅的な解析にはなってませんっていうようなことを、まあ、このグラフでこの人たちが主張しております。まあ、さっきも言いましたけども、この、まあ、腸の病気にかかった人たちのやっぱり腸内細菌のこの配列っていうのは、まあこう主成分解析すると大体こういうふうに、まあ、グループ分けができるんですけど、まあ、これは非常に明確な形で示したというようなことです。まあ、最後にちょっとだけ私がやってる解析について述べさせてください。今まで、まあ、アセンブリッターほぼ完璧に、まあ、この人たちの解析で できましたって話なんですけども、実はそう単純ではなくてですね、私がやったシミュレーション解析ではやっぱり限界があるということが分かりました。で、まあ、何が限界かっていうのはもう大体相当つくと思うんですけども、まあ、ゲノムっていうのはやっぱりデュプリケーションもたくさんあるしリピートもあるんですね。それはバクテリアゲノムだってそうです。でもう結果だけは最初に言えばですね、シークエンスの量をたくさん上げていけば全てが良くなるってわけでもない。ここではだからゲノムのカバレージがどういうふうにこのシークエンスの使うシークエンスの量を上げていけば変わってくるかってことを示してます。まあ、これ何が違うかっていうと、こっちは結構コンプレクシティが高いゲノムなんですね。でこっちはコンプレクシティが低いゲノム、つまり、まあ、リピートとかデュプリケーションが非常に含まれたゲノムであるわけです。でそうするとこの4セットぐらい違ったデータを作ったんですけども、例えばこれエラーレートが高いデータセットであるならば、これこの辺までは増やせば確かにアセンブリングのパフォーマンスって上がってくるんですけども、これを超えるとやっぱり落ちてくるんですね。でこれはなぜかっていうと、やっぱりエラーがアキュミレートしてきて、そしてさっき見せましたノードの数がもう爆発的に増えるんですね。そうするともうどのノードとどのノードを使っていいかと、つなげるべきかというようなことがやっぱりアルゴリズム的にはまだまだ限界があるというようなことが原因だそうです。でまあデュプリケーションとその相関を見てみますと、やっぱりこれはこの3種のあれですね、バクテリアについてはこれはシーケンスの量を増やせば増やすほどパフォーマンスが落ちてきました。でこの3つのバクテリアについて何が違うかを見てみました。この3つについてはものすごくデュプリケーションが多いんですね。中には 全ゲノムの 95% がデュプリケーションしているものがありました。でそういうものに関して言えば、いくらシーケンスの量を増やしてもアセンブリングのパフォーマンスは上がりません。で最後にこのアセンブリングのパフォーマンスとこの、デュプリケーションの度合いですね、そのゲノムのデュプリケーションの度合いを比較しますと、きれいに逆相関することが分かりました。要するにデュプリケーションの量が多いとやっぱりアセンブリングも難しくなるということで、アセンブラーは結構だからコンプレクシティが高いゲノムに関してはうまくいきますけれども、やっぱりリピートとかデュプリケーションが多い、コンプレクシティの低いデータについてはまだまだ限界があると私は思ってます。ちょっともう時間も来ましたので、ゲノム変異についてはちょっと今日はやめときます。以上アセンブリングとの話をここで終えます。